僕は強くなりたい。強くなってあいつらをやっつけたい。お願いです。僕に修行をつけてください。そっか、わかった。トランクス、行くか。僕、頑張ります。俺と一緒に強くなろう。そして、平和を取り戻すんだ。人造人間は、なんで人間を襲うんだろう。わからない。だが奴らがそれを楽しんでるのは確かだ。孫悟飯、またお前か。フルパワーで殺す。俺は死なない。たとえこの肉体は滅んでも、俺の意志を継ぐ者が必ず立ち上がり、お前たち人造人間を倒す。悟飯さんが死んで3年、俺はお前たちを倒すために腕を磨いてきた。これ以上お前たちの好きにはさせない。お前がどれだけ腕を磨こうが、俺たちにも勝てない。私たちに勝つなんて、とんだ思い違いだよ。もうすぐだ、もうすぐ仇を取れる。俺はドクター・ゲロ様が作り上げた究極の人造人間だ。貴様を殺して過去に戻り、完全体になってやろう。完全に消え去ってしまえ。セルー、君には俺だけじゃなく、ずっと繋いできたお父さんやみんなの思いも受け継いでもらいたいんだ。君は人々の平和を守る最後の希望なんだ。